毎度ドクターキャピタルです。音楽博士や坂井にドクターやねん。今日はキャーなりのギターチャレンジ、キャリーパミュパミュのキャリーアンアンっていう曲を弾きたいんやけどもな。もうさすが中田康隆作曲で、パフュームもそうやけどすっごいことやってはる。キャリーアンアンではなんとあの珍しい全音音階ホールトーンスケールを使ってはるで。全音音階わからへん？まあ普通のメジャースケールから説明したらわかりやすいかと思うんやけど、ドレミファソラシドドからレはな、僕のこの指の幅を見たらわかるか思うんやけどな、一つ飛ばしてるやろ。それは全音っていうんや。レからミも全音、せやけどミからファはな、ミファ、これ音飛ばしてへんから半音って言うんや。半分の距離やから。もう一回いくで。ドレ全音、レミ全音、ミファ半音、ファソ全音、ソラ全音、ラシ全音、シド、また半音で終わる。せやから全然半、全然全半っていう形があるおかげで、音楽を勉強したことない人でも耳でここが最後やっていうのが分かってしまうんや。はい、終わりって感じするやん。それに対してな、全音音階はこういう不思議なサウンドやで。これも全音やから形がなくて永遠に続く不思議なサウンドやね。不思議やろ。このサウンドはな、もともとインドネシアのガメラン音楽で使われてたんやけど、洋楽で使われるようになったのはフランス作曲家ドビュッシーがガメラン音楽を聴いて影響を受けて、クラシック音楽に全音音階を入れたんや。例えばドビュッシーのこの曲、牧神の午後への前奏曲。聞いたことある？この曲な、途中でこのメロディーになるんや。サウンドの全音音階やで。さーて、日本の音楽では使われてんのかな。それは珍しいけど一応ある。例えば鉄腕アトムのイントロ、空を越えてララな星の彼方、あと隣のトトロのテーマ曲の最後の方、友達たくさん嬉しいこと、でキャリーパミューパミューにやっと戻るけど、キャリーアンアンの途中でこのメロディが出てくるんや。全音音階では聞いてください。アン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 、パミュパミュ、アンアンアンアンアン、キャリーパミュパミュ、アンアンアンアンアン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 、パミュパミュ、アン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 、キャリーパミュパミュ。は働くよ、夢見て、今日も明日もバイト頑張ろうね、あれもこれも欲しい、働こう、今週も来週も頑張ろうね。
Pamiu, pamiu.